う足がしびれちゃってさもうこれでおしまいかね。いやいや、まだまだでしょ。これから色がついてくるんだけど、ここからちょっと長いかもしれない。風呂出たね。風呂出た。足がしびれちゃうね。俺もだよ、もう。セミの羽化してね、外ですぐここで今だからずっと見てた。最中もう大体羽化終わって。どこ？おお、すげえな。まださ、動画撮ってるの？動画撮ってる。もう25分ぐらい撮ってる。バカだな。もう足しびれちゃってさ、もうこれでもまだかかるぞ。油炭だなってさ。わからん。ちっちゃくね？超ちっちゃい。もっとだってさ、いっぱいあれがいるんだね。ゲジゲジね。ゲジゲジが。ゲジゲジじゃない。ムカデだって。虫のあれ。ムカデってもっとでかいやつだろ。いやいや、ちっちゃいムカデ。もっとだって最初はさ、頭が下でこうなってそうそうそう、お腹出してね。こんな羽なんて全然ない状態だった。それがね、ギューってこうお茶がんだよ。羽もようやくここまで大きくなってさ、歩かないでそのまんまの状態でこういうふうにひっくり返ってたのがずまだーっとさこうして持ち上がって、甘エビみたいに真っ白だった。その後順番に羽がだんだん大きくなって、あんな大きくなっちゃった。初めもう本当に1ミリぐらいだったのが、1ミリってなんだよ、どういうことだよ。羽が出てきたのが体から見え始めたのが1ミリぐらいだったのがじゃああれじゃない、そこらにまだあんじゃねえの。もう帰りな。ここまで来たらさ、ちょっと頑張るよ。もうくたびれちゃうよ。いいよ、別に。家入って。うん。で閉めちゃうよ。いいよ。うん
やべえ、容量がない。油ゼリーっぽいな。羽が色がついてきたな、ちょっとずつ。
やっぱね、油ゼミっぽいわ。色、変わんねえな。いや、羽に色がついてきたよ、ちょっと。影みたいな。うん。まだ撮ってんのうん。 1時間ぐらい。いや、まだ、ト35。ータルでどのぐらいかかるのかああ、1時間ぐらいかかるんじゃねえのな。もっとかかりそうじゃん。今で35分。これ撮って。よし、そんな容量があるな。いや、もうなんかさっきから容量が足りませんみたいな。止まるですもん。止まるまでやろうと思って。なんか省エネモードに入りますみたいになったから、ちょっと持つのかもしれない。